一番でかくて大体280とか280キロは相当でかいですよ。水揚げの瞬間見てるとまたもう一回頑張りたいといや思いますよ。なんかね、ああ頑張った成果をこう見てる感じがして、じゃあまた次もっていう思いますよ。達成感はやっぱり今ですね、終わってからの方がやっぱその時はその時で必死になってやってるんで今見たらやっぱなんか感動するっていうかちょっとしますね。